漢字ドリル実況。漢字ドリル実況、今回の対戦相手はこちら、専門です。この2文字に対戦していただきます。解説はクイズノック東大王伊沢拓司さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、この専門という字ですが、はい、結構いやらしいというか、そうですね、引っかかりのポイント複数ありますからね、はい、それ全て乗り越えていけるのか注目です。さあ、今グーパーと手を開いて閉じて準備をしました。はい、そして鞘から刀を抜くようにキャップを取って、さあまず横一線、綺麗な線から入ります。そして縦、横からつないでお日様の日という字を書いていきます。はい、正しいですね。はい、お日様の日を書いてください。目を書いて、そして真ん中貫きます。はい、いいですね、バランスも。はい、ここまでは順調と言えるでしょう。はい、はい、寸もしっかり点を打ちました。はい、さあ、ただここから伊沢さん悩んでます。あ、迷ってますね。確かにここは悩みどころなんですが、はい、打つかどうか。しまった。これはいらない点を打ってしまいました。やりましたね。いや、リプレイご覧いただきましょう。打ちました。いや、子供だけでなく数多の大人も引っかかるこの点なんですが、悩んだ末に打ってしまいました。クリアなりません。やった、やってしまいました。専門の線の字はですね、はい、点を打ちませんというふうに覚えていただければと思います。線をしっかりかければ、はい、いいということですね。これはまあやりがちなんですが、落ちてしまいました。はい、さあ2度目の挑戦。この最初はね、問題ありませんでしたから。そうですね、ここはもう先ほど通り順調にいっていただきたいですね、はい、しっかりバランスよく、まあ、でも書いてでもあの点は本当悩みますよね。そうですね、どうだったかなという確信のないところ。今度はしっかり、大丈夫ですか。大丈夫ですね。はい、よかったです。1戦目脱落したところ、さあ専門の線はしっかりクリアしまして、2文字目、こっからも怖いですよ。はい、さあ門という字、うん、お見事。はい、線は1本、ここもしっかり伸ばして跳ねて、この門のところ右を閉じていきます。いいですね、まずまずの事態です。はい、うん、さあこれでもう終わりなんですが、ちょっと伊沢さん怪しいですね、これ。これは来るか。あ、書いてしまった。これは文字通り、この難関関門の門引っかかりました。そうですね、これもやりがちなんですけど、はい、いやー、これをやってしまうようでは厳しいですね。いやー、これがまさに難門というところ。専門の門に口はいりません。そうですね、専門の門は口の字は書いてはいけません。やっぱり専門家ですからね、疑問が生じるようなことがあってはいけません、はい、なるほど。基本的にね、専門家のように寸の点一つだけ打つということで覚えていただければと思うんですがね、はい、残念でした。残念でしたね、はい、さあということで伊沢さん、ちょっと改めて解説いただきたいんですが、こちらの専門という対戦相手でした、はい、これ正しい字になります。はい、こちら正しい字ですね、はい、門はまあ分野を意味する言葉ですから、はい、ある分野に特化した人ということで門の字を書いていただきます、はい、疑問質問の門の字を書いてはいけません。なるほど、はい、まあね、この最初の点もそうですし、ここの口もそうですね、まあ、迷うところでありますよね。はい、落とし穴いっぱいあるんで難しいんですけどね、はい、手なりではなくてですね、意味で覚えていただけるとしっかり書けるかなと思います、うん、しっかりとね、正しい字を書いていただきたいと思います、はい、ところで専門というと、はい、伊沢さんってクイズ王でこう何でも知ってるイメージあるんですけど、ありがとうございます。ご自身の専門分野って何なんですか。そうですね、僕は大学ではですね、はい、農学部の大学院にいまして、はい、農学部で経済学を勉強しているというちょっと特殊な専門になります。農学部で経済を勉強されてるんですね。はい、そんなことをしておりました。実際にはちょっと我々は絶対わからないですけど、なんかこう、まあ、論文のテーマなり研究のテーマなりちょっと教えていただけると、はい、はい、僕はですね、食品に関わる軽減税率、まあ、消費増税に伴う軽減税率が消費にどのような影響を与えるかというのをですね、統計的に分析するという研究をしておりました。皆さんもぜひ、勉強してみてください、はい、専門という字はこの字の通りしっかり書いていただきたいと思います、はい、